もジョジョ TV です。本日またやってきましたこちらクララ美容皮膚科7院店。これ何回目かな、3回目か。いよいよこの日がやってきましたか。前回動画でお伝えしたんですけれども、私こちら眉毛のね眉アートの施術をしたいと思います。よいしょ。この眉毛が、こうピーンってなって、木村拓哉になれるということなんで、今からちょっと木村拓哉になろうかなと思っております。この眉毛一応悪くないでしょ。どう？コメントしづらい。本当に大丈夫かな。はい、じゃあ早速中に入っていきましょう。レッツゴー。なんかね、同意書をサインしないといけないみたいで、要は僕が死んでも訴えれませんよみたいな。万が一ここでもしかしたら死ぬかもしれないんで、ちょっと同意書をいただこうと思います。はい、これ同意書、これが3枚。これ読まないといけないのね。お願いいたします。裏面にご署名の方に。はい、これガチです。同意書を読ませていただきます。専用の針、染料を使用し、皮膚の浅い層に色素を定着させる医療行為なんだって。医師または看護師免許を所持している人しかできないって。個人差、左右差あるよねみたいな。年齢、性別、肌質、新陳代謝など、それによって変わってくるよみたいな。1、2年で一応薄くなるらしい。代謝の関係で色を定着しにくいため、基本的に2回やるんですって。5日間程度は色素がちょっと濃く感じるかもしれないと。だから5日間だけ新霊になる感じだね。その後1週間後に皮むいてかゆみが生じます。ちゃんとリスクも書かれてると思う。でもそういうの大事よね。ケロイド体質、ケロイドが何か分かんないけど、アートメイク一度入れたら次確実に消すのが困難なんだってよ。もしアレルギーが怖い方はプチテストもできるみたいです。5500円で、念のためね、やりたい人はやった方がいいかも。結構ガチや。大丈夫これ。なるべくね、この部分は1週間は水に濡らさないでくださいって書いてますね。これ顔洗えないのこれ。じゃあね、この部分だけ。プール、温泉、サウナなどは施術後2週間お控えください。サウナ行くよ。大丈夫でしょ。行くよ。お控えくださいだから事前のキャンセルをやめてくださいって書いてあって、で10分以上、遅刻したら施術ができない可能性がありますとかいろいろ書かれてるね。で個人情報のことをいろいろ書かれてますっていう感じかな。オッケーオッケーオッケー。であとはここにね本名で僕がサインすればいいってことだよね。 OK。 よし、じゃあちょっと渡してこい。いやもうどうぞこれで受けるわけだね。はい、だからカウンセリングやるみたいなんで、ちょっとカウンセリングでどうしたいかっていう、男前になりたいっていうことをいいを伝えて進めていきたいと思います。じゃあまた後ほど。ご案内します。舞先生、どうも今回担当してくれる中田舞先生ね。アートメイク看護師の中田です。はい、もう前回の動画でも多分分かると思うので、院長もいらっしゃいます。今からカウンセリングにご案内いたします。ちょっとやばいね、緊張してきた。こちら3番です。はい、3番。はい、今日の部屋はじゃあ3番になります。さっきの同意書見たけど結構ガチでしたね。ガチなんです。医療行為になります。なんか簡単にピピピピって塗って終わりじゃないんだよ。そうなんですよね。一つ一つ丁寧に施術していきますので、お願いします。よろしくお願いします。アートメイクってどんなものかご存知ですか？入れ墨みたいなものですね。そうですね。タトゥーとアートメイクは何が違うかっていうと、色素を入れる深さが違います。タトゥーは皮膚のとっても深いところに入れるんですけど、アートメイクはより浅いところに色素を入れます。それ聞いたらなんかちょっと安心だね。タトゥーはなのでもうしばらくずっと残ってるんですけど、ね、アートメイクはだいたい 1,2 年ぐらいで薄くなります。そう考えたらちょっと入れやすいかもしれない。なんであえて浅く入れるかというと、2つ理由がございまして、眉毛って時代に左右されるものなので、20年30年持ってしまうとデザインがちょっと昔のデザインになってしまうっていう、その年その時の流行りがあるからねっていうことね。そういうことなんだ。で、痛みなんですけれども、痛みこれあるよこれは痛いよ。それがですね、クリームの麻酔はするので、耐えられるぐらいの痛みですね。麻酔はその注射じゃなくてクリームでやるんだ。安心安心。今まで痛くて途中で断念した方はいらっしゃらないです。俺痛みに弱いけど大丈夫かな。ゆるさなんですけれども、私も努力してできるだけ左右対称にはしていくんですけれども、人の目の見開く癖とか咀嚼する癖で左右非対称なんです。完全には対称にはできないかもしれないので、もうこれに関してはもう全てもう舞先生に授けます。承知いたしまもう左右差で若干違っても舞先生がこれおしゃれって言われればおしゃれだと思って大丈夫です。極力対象にできるように努力します。アートメイクなんですけれども、だいたい 2,3 回で完成って言われています。理由はですね、一度で入る色素の量に限界があります。1
回でだいたい3割の定着、2回で8割ぐらいの定着って言われてます。理由がですね、色素、体にとって異物なので回復しようとしちゃうんですね、免疫の関係で。なので2回必要って言われてます。あと施術後1ヶ月の経過なんですけれども、結構目まぐるしく変わるんですね。直後からだいたい 4,5 日はすごい濃いです。こうなるんだよね、最初は。そうですね、23週間するとこう虫食い状に欠けたり一旦薄くなったりします。1ヶ月後以降に少し色が濃く戻ってきます。だいたいこの1回目の濃さの 3,4 割の定着っていう形に。アートメイクなんですけど、金属アレルギーとかケロイド体質の方はちょっと施術ができないんですね。ケロイドがわからないんだよね。ケロイド体質の方はなんかこう全身に傷が残りやすかったりするんですよ。大丈夫だと思う。ケロイドアレルギーもないんで。はい、ありがとうございます。施術後のお願いが一つありまして、料金に含まれているワセリンの眉毛に1週間塗っていただきますね。1週間ね。シャワーとか洗顔で眉毛を濡らしちゃうとちょっと取れやすくなっちゃうんです。なるほどね。ワセリンで水を発水させる目的で塗っていただきます。はい、お願いします。あとお酒も今日ちょっと飲まない方がいいです。飲まないです。わかりました。施術の流れがアートメイクのデザイン決めが3、40分、麻酔が20分、実際の施術が2時間ぐらいっていうところで、片方1時間1時間ってことかな。60分60分そうぐらいですね。のレベルはい、だね。そうですね。何かご質問ございますか？これ竹谷に並べるのかな。ちょ待てよ。待てよ。オッケー、すみません。ありがとうございました。はい、写真撮ってもよろしいですか？いいね。ビフォーアフターのいいね。それ大事大事。鏡をご覧いただきまして、鏡がシャネルない。今日どんな感じに仕上げたいとかっていうイメージありますか？僕垂れ眉なんですよ。で垂れてると優しさは顔に出るかもしれないけど、男らしくないから。だから普通に平行にしてピリッとして男前になるって言って、それを目指そうかなっていう、男前になりたいなと思って。承知いたしました。どう？やっぱ結構垂れ下がってますよね。下がってますね。黄金比でいうと、黄金比でいうとここの位置よりもここが下がってると困った眉に見えるんです。そう、常に困ってんのよ。なのでここの位置よりも眉尻は上げる必要があります。上げすぎるとちょっと違和感があるので、自然なように眉尻は上げていって、その都度相談しながらデザインも始めていきますので。もう本当に生まれてこの方一回も眉毛手入れしたことないから。そうなんですね。一回も抜いたこともないし、何もやったことない。そうなんだ。ずっとこれやりがいがある。やりがいがある。自分の顔見たけど結構かっこいいね。失礼します。はい、右眉からちょっと冷たくなります。これ大体10分ぐらいでは効いてくるんですけど、念のため20分ぐらい置きますね。感じ的にはただひんやりしてるだけです。ひんやりして、でこの麻酔は大体3時間ぐらいは効いてるんで、手術中に触れて激痛になることはないのでご安心ください。 OK です。もし痛かったらその都度麻酔も施術中に足すので、OK です。遠慮なく教えてくださいね。より密着させるためにラップ乗せます。息を止めるときにラップを巻くみたいな。そうですね。2つの手法がありまして、1つ目が毛並みの施術と、あとパウダーの施術。パウダー。毛並みがですね、針で一本一本毛並みを描いていく。パウダーがですね、メイクしたかのようなふわっとした感じに仕上がるのがパウダーの施術。どっちか選べるってこと？そうです。2つやっても料金変わらない。女性は2つやる方が多いです。で男性は毛並みだけの方が多いですね。男性でも普段メイクされてる方はパウダーも薄く入れたりする方もいらっしゃる。お写真をお見せしますね。ちょっとジンジンしてきたよ。これは男性ですけど、パウダーと毛並み入れてます。これパウダー入れてる。パウダーも入れてます。毛並みだけじゃなくてふわっとした感じも出してますね。かっこいいけどね、これ。かっこいいですよね。大先生からしたら楽な方でいいですよ。毛並みでやって、あれちょっと違うなと思ったらパウダーを付け加えることもできるんですよね。じゃあその都度やればいいから。わかりました。はい、ありがとうございます。失礼します。何も感じない今。もうしっかり麻酔効いてると思います。寝ながらこうカメラを撮られるとやっぱどうしてもブスにするんだよ。大丈夫大丈夫大丈夫。元がいいから。元がいいから大丈夫か。でも今ブサイクの方が宣伝効果あるんで。そういうことね、そういうことね。オッケーオッケーオッケー。山井先生、なんかこれ色も
確かあったんだよね。黒を直接入れるとちょっと青っぽくなっちゃうんですね。なので暗めのブラウンとかちょっと赤とか黄色何滴かこうブレンドしながら作っていきます。黒に近い色をどんどん作っていくわけね。薄くなっても。あ、すごい。そこはじゃあもう。はい。うちではヨーロッパのウィーンっていう国基礎を使ってまして、MRI とか CT も入れるので、サロンさんでアートメイクした方 CT とか MRI 入れなくなっちゃう方が多いんですけど、そういうのが大丈夫な色素を使っているのでご安心ください。はい。いつでも MRI を受けれるわけね、俺は。はい、大丈夫です。ただ主治医の方に一言アートメイクしましたっていうのはお伝えていただければと思います。パウダーの色素とかも結構いろいろご用意しておりまして、なるほど。これなんかいろいろあるほら。ほんの一部なんですけど、茶色だね、これ完全に。なんかコーヒー味で美味しそう。コーヒーっぽい色。こんなにいっぱいあるの？これ一部なんですけど、そうなんだ。いっぱいあるんです。じゃあこれからちょっと調整してみたいな。調整してブレンドして、いよいよデザインに入っていきます。デザイン、はい、デザインいくよ。ここ大事よ。まず眉頭のちょっと真ん中を決めていきます。はい。これ僕目開けてた方がいい？つぶってた方がいい？あ、開けてほしいときに声かけますね。ああ、オッケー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 。今目つぶ自然と目つぶっちゃったけど。大丈夫ですよ。で、この後目を開けていただきます。ちょっとまぶします。で、次眉尻の黄金比の位置決めていきます。黄金比。はい、ちょっと唇失礼しますね。次眉頭の黄金比の位置決めていきます。はい、ありがとうございます。何これ？これはコンパスです。障害道具です。あ、じゃあコンパスなんだ一応。はい。2時間施術するじゃないですか。はい。で目つぶるじゃないですか。はい。寝る人いるでしょ。あ、もうほとんどの方お休みされてますね。ああ、そっか。すでに俺もうこれ眠りそうだね。今眉山の位置を測ってます。眉尻上げたら運気も上がるっていう眉尻上げる方いらっしゃいますね。そうなんだ。はい。今でも満足してるのにさらに上がるわけ？験担ぎですね。いやー、来てるよこれ。次は起き上がった状態でデザインしていきます。起き上がるね。理由がですね、寝てると顔の皮膚ってこう下がっちゃうんですよね。なのでデザインが全く違う風な感じになるので、なるべく起きた状態でデザイン。今ちなみに黄金比やったって言うんですけど、どっかに印つけてるんですか？今印がたくさんついてます。全く見えてない。ちょっと待って、これ大丈夫？これただの落書きじゃなくてなんか面白い。これ大丈夫？オッケーオッケーオッケー。まあ大体みんなこんな風になるわけね。まさかこれ完成形じゃないでしょうね。これで俺街歩けないけど。平行がいいですもんね。平行がいいね。なんかすごい。ご説明してもよろしいですか？まず眉頭の黄金比の位置、眉山の位置、眉尻の位置がここに当たりました。で、ジョンジョンさんが平行眉がご希望ということだったので、少しは上げてちょっと平行眉にしてます。で、ご自身の眉尻がここら辺に当たってるので、だいぶ上にしてますので、この指標に沿ってシェーディングをご自身でしていただくことになります。なるほどなるほど。これが私のとりあえず今ベストな好みになるんですけど、もうちょっと太くしたいとか眉尻伸ばしたいとか、もうちょっと平行がいいとか、いろいろご希望があったら教えていただけますか？いやもう全部舞先生に任せます。でも全然これぐらいこれもうすでにかっこいいよ。アプリで左右対称か確認してもよろしいですか？ OK です。すごい。アプリの左右対称があるんだね。おちゃんとデータで取れるんだ。すごいね。人間の目が限界がなるほどね。やっぱりでも人間も必ず一緒とは限らないからね。カメラのレンズを見ててください。いきます。ご説明しますね。眉頭の位置、ここちょっと1ミリ出てますね。こっち1ミリ下がってます。直します。で、眉山の位置なんですけど、こっちちょっと2ミリぐらい眉山下がってるので合わせていきますね。なるほど。ミリ単位の話してます。で、眉尻はだいたい合ってるので、それで合わせていきます。じゃあちょっとこれでまた微調整してお鏡をお見せします。全然ミリ単位だとわからないけどね。こんなアプリとかでやるってだからすごいよね。安心するね。ねえ、なんかもうだって間違いないじゃん。一度お鏡ご覧いただきます。いかがでしょうか？
どうなのこれ。今シェービングして枠の外のところ綺麗な感じするけどね。大丈夫ですか？はい、舞先生すべて任せるんで。承知いたしました。ありがとうございます。ちょっと一点直していいですお、か？なんか違いある？ありますね。お、角度がこの仕事してたら細かいことが気になっちゃう。じゃあこれで、はい、施術に移っていきます。マーキングしていきますね。本庄さん、いい匂いしますね。え、いい匂いします。多分サボンからサボン使ってます。おお、あ、サボンの匂いする。サボンオイルですね、オイル。女子力高いですね。そうね、意識高め。自分では全く匂い感じないけどね。とってもいいあ、いい香りする。よかった。素敵ですね。男性もやっぱりね、そういう時代になってきてるって院長先生も言ってたからね。下書き始めて。はい、もうこれは目つぶってていいんだよね。これはもう目つぶってて大丈夫です。じゃあマスクしてた方がいいよね。まあどっちでも大丈夫ですよ。あ、俺怖いのは眠った時いびきかいて、マリ先生多分先生どころじゃなくなるんですよ。多分大丈夫ですってなると思うから。これでじゃあ、はい、マリ先生自体の意識がなるよ。人をきれいにするってことは自分もきれいになるよ。思いのほか自分のことどうでもよくて、あ、そうなの。やっぱやる方が好きですね。自分はあんまり無頓着なんですけど。それでは新品未使用の針使っていきますね。これ見て、これで刺していくんだね。はい。パッと見なんかシャンペンかボールペンみたいに見えるよね。医療用のステンレス針を使って怖い。これから今から刺していくんだね。下書きしておりました。いやー、これは怖いよ。血は出るんですか？出ない人の方が多いです。ほとんどの人は出ないですね。あ、そうなんだ。おデブちゃんだから血が溢れてんのよ。刺したとか血が出る可能性もわからんけど。浅いところに入れるの OK でです。実際に入れていきますね。もう行くのね。はい。失礼します。はい。いかがでしょうか。なぞられただけ。あ、全然。あ、オッケーオッケーオッケー。ジョンジョンさん、毛並みが綺麗なので、綺麗な毛並みに沿って不自然のないように今一本一本毛並みを入れています。なるほど。はい。一本一本入れてるわけね。はい、結構気が遠くなるような作業だね。大丈夫です。大丈夫？はい。一回麻酔足しますね。麻酔ちょっと染みますよ。はーい。眉頭から入れていきますね。痛みどうでしょうか。全く感じないこっちは。よかったです。あ、いや大丈夫です。大丈夫です。麻酔効いてますね。聞いてる。ジョンジョンさん、街で話しかけられたりしませんか。あ YouTube 見てー、漫画倉庫とか行ったらます。おお、有声かけられま名人。す。そう、漫画倉庫のその福袋とかはい対応するんで、それをやっぱフォローしてる人がやっぱり多いですね。案件とか来ますでしょ、いっぱい。断ってます、結構。断ってるかも。あでも今のところ3件か4件ぐらいしかしてないよ。ー、これからいっぱい来ますいね。やーどうかな。ちょっと車のパーツ売ってほしいっていう。あと東京で行われるそのフィギュアのはい。そのビッグイベントに参加してほしいっていう。へー。ある当時コロナ禍だったんで行けなかったんですよ。あ、そうなんですね。中国のフィギュアをなんか紹介してほしいっていうのがあったんだけど、はい。それ半径がないんですよ。関係がない。そう、半径がないっていうことは、要はその日本のアニメーションから許可得てなくて勝手に自分で作ってるフィああ、ギュア。じゃあなんか加担したくないそうですね。金額の掲示とかもあったけどね、1個売れたらいくらあげるとかあったけど、へ2、3年にもこうやって来るわけだから、ー。うん。多分何万人とか何十万人何百万人もすごい数来ると思うよ。 YouTube 登録者数って2、3000人ってすごいんじゃないですか。インスタグラムとかに換算したら。いや、どうなのかな。かける10で。うん、かけるね、よく言いますよね。そうだから1000人いたらうんインスタで1万人の1万人の価値があるって。難しいからね。ねえ、アボルクまで持っていかないもんな。ジョンジョンさん、ちょっとだけパウダーも足してもいいですか。ああ、もう全部舞先生任せます。ありがとうございます。パウダーの施術があるので、あ OK ですおでこに何種類か色素を出していってもよろしいですか。おでこに、はい、OK です。おでこでデッサンするわけね。OK、いいよ。全部出したらお鏡をお見せします。はーい。 3種類ぐらい出してみはますね。
それでは、はいお鏡ご覧いただきまして、おでこに3種類色出しまああ、して3種類。でもなんか同じ色に見えるけど、3種類とか。微妙に違ってきます。微妙に違う。一番上がアッシュブラウンですね。アッシュブラウで、真ん中がちょっと赤みが強いブラウンで、なるほど。一番下がちょっと黄色みが強いブラウンです。お好みによるんですけど、真ん中ぐらいがいいんじゃない？真ん中がよろしいですか？こっちの真ん中。真ん中でもいいと思いますよ。オッケー。真ん中でいきます。それでは今からはーい。入れていきますね。肌いくよ。右の眉尻から失礼します。これです。いいよ。よかったです。麻酔効いてますね。あ、これ本当は痛いの？ちょっとチクチクする方もいらっしゃいまあす。マシーンでー、うん。ちょいつぶつぶの傷をつけて色素も一緒に入れて、これが多分ダーマペンの痛さなんだろうね。そうですね、ダーマペンも似てますね。ねえ。じゃあ左の眉尻も入れていきますね。少しずつこう茶色くなってるところはもう入っていってますね。こんな感じで。冷やして赤み消しますね。冷蔵庫から持ってきます。で、最終チェックして完成になりますね。素晴らしい。鏡を見た時の反応が欲しいね。今まだわかんないからね、どうなってるか。一回起き上がります。立った状態でチェックします。せーの。おお。すごい。ちょっとなんか男らしいね。似合ってる似合ってる。毛並みをしてます。ここら辺に忍ばせてるのがアートメイクの毛並みですね。すごっ。これ俺自分で整えれるから。こんな感じで。すごっ。で、はみ出してる毛はご自身でシェービングとのうわ。キュッとしたね。ねえ、めっちゃ男らしくなってない。似合ってる。その垂れ眉も残してるって言ってたんだよね。あんまり釣り上げちゃうと普段とのギャップがあって見慣れないので、なるほど。自然な感じで。だから正直変わったかって言われたら変わったんだけど、綺麗になった感じ。本当に整った感じ。モサモサしてた眉毛が整った感じ。なんか俺じゃないみたいなもん。めっちゃ好きよ。男から見てもかっこいいよ。かっこいい。これいいね。かっこいいです。待てよ。ちなみに今回これ施術料金はいくらなんですか？ 1回コースと2回コースがございでもまして、 2回コースの方が定着するんだよね。そうです。2回コースの方がお買い得にはなります。なる。はい、つまりそうです。2回コースおいくらなんですか63,800円プラス消費税になります。そしたらこれで大体7万弱ぐらいになるのかな。80円になります。これで2回ってことだよね。だから実質1回は3万5千円ぐらいだね。そうですね。で、1回単発だと35,900円あ、でもそんプラスな顔消費税になります。約4万円ぐらい。そうですね。そしたらまあ2回だったら1万円お得ぐらいだね。簡単に計算すると。そうですね。でもこれでメイクがすごい短縮されてはい。楽になるわけでしょ。楽になる。女性もだからちょっと長い時間眠りたいとかね、朝この忙しいねとか。これ準備するのに、でこれから男性もやっぱこういう時代になるわけですよね。ちなみに中田先生もやってるからね。あ、僕もやってます。そう気になった方は僕概要欄にまたこちらのホームページを載せとくんで、そこからぜひ予約してでマイス先生を指名する感じになるのかな。ジョンジョン TV を見てくださった方は、はい指名料はでも本当だったら指名料は0円で1万円ですね。1万円引き。じゃあ僕ジョンジョン TV を見ました、マイ先生お願いしますって言った場合は指名料無料ということで、はい気になった方はやってみてね。I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. 目がさらに強調された。目が強調されたはい。
これちょっと先生髪の毛染めたんだね。あ、そうですね。ね髪の毛だいぶワイルドに。また先生もね眉とかいろいろ指導もやってるんで、よかったら気になった方はねよろしくお願いします。よろしくお願いしますということで、じゃあ終わりますか。ありがとう。これエンディング何回だよって。